ルワーは何ですかジグですね、40グラムのメタルジグで、はい、ああ対抗めっちゃあるですねこれ。すげえこれ5本以上、すごい。おお立派ですね。ハマチですね、釣れましたね。いいサイズです。今日はセットアッパーで。ああ、リットルワーはちょうどこのカラーですか。